いびきのせいで離婚まで考えましたが、ついに解決策を見つけました。音がダダ漏れだった。従来のテープとはレベルが違って、パッチを両側に貼って磁力で鼻腔を広げる仕組みですが、すぐに音の問題を解消できました。しかも季節の変わり目に鼻が詰まりやすい慢性鼻炎の人が使えば呼吸がずっと楽になって、These work so good, dude. 人生で初めての感覚に興奮を抑えきれませんが、 I haven't breathed like this in a very long time. もう夜に眠れないことはなさそうですね。